こんにちは。今日は丹波に来てます。はい、山がたくさんあって自然がいっぱいの素敵な場所なんですけども、今日は皆さんご存知じゃーん、パナレーサーの工場に来てます。パナレーサーの工場に来たということで、どうやってタイヤって作られてるのかっていうのをね、実際に見せてもらってみたいと思います。はい、もうね、ちょっと実は僕一回ちょっと一周しちゃったんですけども、もう一周でしてきます。めちゃくちゃテンション上がってます。はい、いつもの2段3段ぐらいギアがね、今重くなってるところなんですけども、なかなか見る機会ないと思うので、ぜひぜひ最後までご覧ください。もしかしたら動画長くなるかもしれないんですけども、多分面白いと思うので期待してくださいということで、今回従業員の YouTube 向きの人を連れてきました。じゃあ、じゃーん、はい、ほらー営業部海外事業課のスタフォードと申します。はい、スタフォードノーランさんですね。めちゃめちゃ YouTube 向きでしょ今日はノーランさんと今ねカメラ持ってもらっている、瀬川さん2人と一緒にですね、工場をちょっと見学させてもらって、ここではこういうことしてますよとか、こういうことではこういうことしてますよみたいな、こういうことを実はすごいなんか大変なんですよねみたいな、そういったところをはい、お願いできればよろしくお願いします。ということで、じゃあいいやすか。どうもやばいやばい。工場内に入るんで音が聞き取りづらいかもしれないんですけども、何かあったらテロップでカバーするのでご了承ください。じゃあこの後は、はい、まずどこに行きましょうか。そうですね、一番最初に実際にゴムを練ってる工程を、一番最初スタートの部分を、スタートの部分ですね。先一緒にこうですね。はい、じゃあ行きましょう。ここは何をする場所なのか。そうですね、一番最初にタイヤの原料となるゴムの素材を練る工程になって、はい、実際に今世界ローラーが動いているんですけども、はい、近づいていい？黄色いですね。そうですね。でカラーゴムを練るためだけの機械になっていて、ここの部分が。そうです。タイヤって黒いじゃないですか、イメージは。まあもちろんカラータイヤはパナレーサー出してると思いますけど、はい、これに関してはカラー専用の。そうです。よくあるのが、例えばタイヤを保護するためにカーボンをよく入れて、その素材が黒になるんですけども、今回カーボンの代わりシリカを使用しまして、ホワイトカーボンなんですけど、それで黒色出さずにシリカを使って補強しながらちゃんとカラーも出すっていう。これが人工ゴムと天然ゴムです。人工ゴム、天然ゴム。このゴムにカーボンを混ぜたりすると黒くなると。ここはカラータイヤの第一段階で、カラータイヤを作るためだけの機械ってことですね。だからここで黒のものを作らないのは何か理由がある。そうですね。やはりカラーにするときに黒のやっぱり原料入ると綺麗な色が出ないんですよ。黒が混ざっちゃう。そうですそうです。そこで熱を加えながら混ぜてるわけですね。はい。で熱いとペタペタくっついちゃうからつかないようにして扇風機で冷まして次の工程に行くための準備をする。加工しやすくする段階です。この状態だとまだあまりタイヤ感が、そうです、ないですね。ただのゴムみたいな。本当に何ができるんだろうなって考えですよね。ケイタさん、こんにちは。前面的な、4枚目みたいな。密入国、不法入国。パイレーツ感がすごい。もうビザ切れてるんで、もうパナレーサーでひそっと。かくまってもらってるんですね。そうそう。わかりました。そういうとこ優しいですよね、パナレーサー。ここはタイヤの一番ベースとなる糸にゴムを圧着させて、でタイヤのベースとなるそのすだれって呼ばれるものを作るんですよ。それをちょうど作ってるところなんですよ。見ていいですか？じゃあいいですよ。一番肝となる糸を
縫い合わせた、折り合わせた3本なんです。タイヤってゴムだけじゃなくて、はい中になんていうんですかね、破れるとこうなってますよね。そうこれがそれなんです。それね。でそれにここで練ったこのゴムをこの機械に送って圧着させていく。なるほどね。いろんなゴムとか配合薬品を入れて練ったものはこれになる。でこれをこのロールでもう一回柔らかく練り直す。これ今多分熱いんですよね。多分この今こいつは熱い。めちゃくちゃ熱いですよね。柔らかくするために熱くしてる。ただ温度が熱すぎるとこのゴムが焼けてしまうんで、はいはいだから適切な温度でやってるんですね。でこれが練り上げられて、でこっちに送って向こうの機械にさらに送って圧着させる。ここに来て、この中に入っていきます。バランスを整えるんで、均等にここで入れてます。で、あちらの方からここから布が入っていって下を通りまして、向こう側に。向こう側に行きます。これが要は間に挟まるっていう感じ。サンドするっていう。そうですそうですそうです。ゴム、布、ゴムゴムでサンドしてるわけですね。確かにそのゴムのなんかひらひらというかそうですね。見えますね。この跡が。で、まあすごい熱い状態、ゴムを加工しないといけないので、熱を加えて貼り合わせます。で、これを上に持ってまた上に行って上に行って、うわこのローラーで冷やします。あ、これ冷たいローラーです。ー、これ冷たいんですね。冷たいです。忙しいですね。すごいね。これをケーシングってケーシング、あ、ごめんなさい、これケーシングですね。ケーシングっていうんですね。でもさっきあんなにこう分厚かったのが、そうですねもうめちゃめちゃペラペラですよね。そうですね要はこの厚みってことですよね。そうです。はい。だったらまずいやつ。あ、大丈夫です。おお。ちょっと全然なんだろう。布っすね。なんつうのかな、和室のすだれっぽい感じっていうか、木綿に近い感じの素材。すだれみたいなのがゴムで挟まって、まあ、ケーシングでしたっけ、ベースになるわタイヤのけですね。外側を守る。なるほどね。これはすごいな。ありがとうございます。多分ほぼほぼ使えないですけど、僕のシーンは。いや全部使います。いやいやいや、多分全校で見られたらびっくりするぐらい人間が一個一個作ってるんで、いや思いました。だからなんとなく今時工業製品、機械がメインであり、機械が全部もうピッと押すだけでプログラミングされたのがうわーみたいな。違う違う。もうパナレーサーほぼほぼ人じゃない、まあ機械にやらせてる部分もあるけどメイドインジャパンハンドメイドインサンバです。本当に。すごいですよね。完全ハンドメイドっていいの。まだ始まりの部分だと思うんですけども、ケーシングまでは工程はこんな感じ、ここから次は次の工程に行くわけです。トレッドゴム、実際に地面とタイヤがあるので設置する。はい、部分。はい、実際にタイヤが地面に当たりながら転がっていく部分が、トレッドのところを次行きたいと思います。わかりました。ありがとうございました。ありがとうございます。じゃあ行きましょうか。この蓋の中にはい、入れていきます。入れます。はい。この厚みのものがそうですあれですね。さっきあそこで練り上げてニョロニョロニョロってなったのがそうです。これ。はい。でこれを今度この機械に入れて熱して押し出していきます。押し出し押し出し押し出し。あそこに金具がありまして、もうこれは本当にやけどします。めちゃめちゃ熱いです。流れてきます。はい。で、ここで乾燥させます。あ、これ乾燥させてる。はい、今ちょっとこれ終わって、次のこの工程なんですけども、はいはいはいこちらにカメラがついてるんですけれども、はい。そこで逐一、実際出てるトレッドが厚みをあ、かかってる。測ってます。はい。このカメラ。このカメラで、はい。ちょっとボビンみたいなはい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 。感じでトレッドを巻いていきます。ロールしていって、次のああ、ここに巻き込まれるんだ。これで入っていって、ぐるぐるぐる。はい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 。
これって、はい今グラベルキング作ってるじゃないですか、はい色たくさんありますけど、はい、タイヤの種類によって一つ一つ違う。違います。グラベルキング SS、あ、そうです。グラベルキング SK 用みたいな。しかもサイズによっても、あ、これはグラベルキング SS の28、そうこっちは32、35って全部一つ一つ違う。一つ一つ違います。やばいですね。なるほどなるほどなるほど。はい、次の工程なんですけれども、実際に先ほど説明させていただきましたすだれっていうものにゴムを貼り付けた、はいはいはいサンドイッチしたものを実際2位のサイズにカットしていく工程、はいはい。これはタイヤの外側の部分、あ、外側の部分なんです。外側のケーシングって呼ばれる部分はいはいはい。ですね。それが流れてきまして、これはまたそれぞれのタイヤ用に一つ一つ違います。決まってるわけですね。はい、その方は今何をこうしてるんです今実際にこう使える部分ですね、一番端っこになるとやはりシワが寄ったりどうしてもか。なるほどなるほど。ものによってきますので、そこを選別して、端だけカットしてるみたいな。まあ、よくね、カステラとか作るときってね、端っこチョキチョキって切るけど、あのイメージで。そうですね、だし巻き卵の端っこ、いやはいはいはい、あのノリで、なるほどあのノリでしっかり美味しい部分だけ、美味しい部分だけを残してるわけですね。ありがとうございます。アラミドっていう繊維のものにゴムを配合したやつ。はい、うん巻き付けております。これまた違うやつです。そうですね、こっちはスチールビードの風を重視した、なるほど。はい、ビードになっております。へえ。これがビードなんだ。そうですね。なかなかビードって見ることないから。なかなかそうですね、僕も入るまで見ながら。じゃあ実際にそのビードをタイヤにどう入れるか。成形していくか、はい、工程いきます。はい。っていうのを作業の工程としては、はい、まずビードを両サイドに、使用によってジグのようなものがありますので、はいはいはいここにまず装着します。巻きます。はい、で伸ばします。伸ばします。で、ここに先ほどやったすだれをはいはいはい。こうして入れまして、あ、ペタってくっつくんですね。はい、そうです。で今回の場合、トレッド面にトレッド面も素材のプロタイトベルトの方です。なるほどなるほど。はい、入れまして、左右と挟み込むわけはい、ですね。そうです。3パターンと折りたたみ。ビードを巻き込んで貼り付けました。はい、それだけだとダメってことそうですね。ですよね。もう耐久性が圧倒的に足りないので、はいはいはい実際に地面の全体重、車体と自分の体重を支える、もう直接触れ合う部分ですね、うん。そこには特別なトレッドゴムというはい。ものを貼り付けて、実際、路面走行を行えるように、まあ、その配度を変えることによって、例えばもっとグリップになったり、はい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 。グリップするようなものにしたりとか、はいまあ転がりが軽くなりとか、そうですまあ耐久性が良くなるとかそうで、すそれらもすべてこのトレッドっていうんですかね。はい、ここの部分によると。はい、この配合であったり、まあ、またパターンとかもそうなんですけども、横から見るとちょっとこう厚みがありますよね。はい、この部分ですね。実際に路面に接するところです。なるほど。出来上がった素材を、まあ、部材を集めてきて、実際にタイヤを成形して、形にする作業をしてみたら、はい、お願いします。ここではぜひちょっと健太さんに体験していただいて、俺ですか。はい実際にやってもらおうと思います。僕がはい、もうそれは NG だったら僕買い取りますんで。いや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 実際誰もしかしたら誰かの手の元に健太さんが作ったタイヤがマジっすか。この一本で届いちゃうかもしれうわませんね。このアジリストっていうこのアジリストっていうのは英語でアジャイルっていう単語があるんですけど、はいこのすばしっこいっていうなるほどなるほど。でそのまあリストっていう最上級そうですよね。一番フラグシップですよね。はいパナレーサーの中では。この工程ででもちょっとでもラベルとか外れるとラベルがちょっと歪んでも製品としてはうちは出せませんので
やばいですね。すごく、はい、すごい。でもプレッシャーじゃないですけどね、健太さん。プレッシャーですね。プレッシャーじゃないですけどね。全然いいんですけど、いやでもね、ちょっと頑張りますそれは。はい、ぜひぜひ。もう落ち着いて落ち着いて。大丈夫ください。それではね、このフィルムのビラビラっとめくれる部分を取ってもらって、はい。くしゃっとならないようにはい。ピンと伸ばしてもらって、そのままここに貼っていってください。位置はここら辺で大丈夫ですかね。はい。こんな感じでしょうか。はい、ラベルの内側から空気を抜くように指で伸ばしていってください。スマホのフィルムを貼る要領でしょうか。そんな感じですね。はい。尺で強くこすります。なるほど。これ、親指で力を加えてください。これ最後のそのシワを取るということですね。今の生産ラインで、これが最後の一歩になります。ね。これで、やらせなしの。やばい。もうなんかはいめちゃくちゃプレッシャーかけるやん。でも、はい、実際それも味だと思いますので。そうですね。最悪僕買い取らせていただきますんで。はい、2枚目が難しいんです。そうなんですね。もうね、笑顔の目が笑ってないですよ、今日。こんな感じですかね。はい、OK です。じゃあ、実際にこれを持って焼きに行きましょう。OK です。ありがとうございました。すいません、お邪魔しました。通り完成しますので、実際に次の工程でタイヤのベースを作る金型と、はい。サイズを構成するものを、スペシャリストを呼んでおります。これ全部多分違う金型ってことですよね。これも違うタイヤです。やばいっすサイね。ズもモデルも違います。そうですよね。同じモデルでもはい28だったり25だったり32だったりってことですよね。実際に中野さん失礼します。これとパターン見えますね。そうですね、これがアジリストの、サイズがここに700の28って書かれてますけど、書いてますね。これがちょうどタイヤに転写してサイド部分のデザインになります。この中にさっき作ったその平べったいタイヤを圧着させそうですね、るというか、内側からこう押し付けていって、押し付けてでタイヤのパターンをなるほどホームにつけていくっていうような工程になります。すげえわ、これはすごいっすね。なるほどね。マウンテンバイクとか、はいそういったグラベルタイヤなんかもここがよりこうボコボコしてて、そうですね、もっと立体的にへこんでいってるような形になってるんで、うわー、ありがとうございます。これめちゃくちゃ興奮するな。多分なかなか見る機会ないと思う。ないっすね。はい、ちょっとなんかちなみに100万円のグラベルキング、100万円のグラベルキングですね。お待たせしました。これでちょっとこんな感じがですか。はい、こんな感じでね、いいと思います。先ほど健太さんが貼っていただいた、こちらラベルの仕様の、はい、新商品アジリストを実際に焼き上がるとどうなるのかはい、ですね。ところを最終段階の、空気が出てくるって感じ、イメージなんですかね。その風船みたいに。そうそう、もうこれがねバーッとああ、なるほどなる今は側板がないさかい破裂するんで、ほど。はいはいはい。あまり膨らませられないけど、蓋が完全に閉まると強い力で100キロぐらいの力で、はい、内側からこう押し出すって感じなんだね。でこの金型に押し付けてで模様を出すという。なるほどね。はい、これを僕がさっき貼ったやつ。今も流れてる。流れてる流れてる。大丈夫。もういつも通りやっていただいて大丈夫。いつも通り。いきますよ。やります。お願いします。いいと思います。これも専用の金型ってことですよね。このタイヤのね。簡単そうにボタンを押す。今いい感じです。いい感じ。何分ぐらいこのタイヤの場合は3分ぐらいで3分ぐらいでできるんですね。じゃあちょっと3分間待ちます。勝ちましょう。 OK、ありがとうございます。
じゃあ取るところ。買ってもうたんちゃんといけてますね。あおお、すごい、金川さんの通りになってますね。このトレッドパターンもちゃんと出てるし。ああ、なるほど。すごいや。これも完全に、これで一応ほぼ完成形ですよね。これもこれであと箱に詰めるだけです。箱に詰めれば完全体ですよね。気さくな人が多いですね。そうですね。すごい結構やっぱ職人のイメージが強いから、もうなんか変な話、口下手な人とかも多いのかなと思ったら、まあもちろんそういう方もいると思うけど、結構外向きな感じの方が多いですね。そうですね。すごい僕も居心地がいいです。居心地でしょうね。すごい楽しそうだなと思います。ここなんですけども、検査を行っている場所でして、ダメなものを弾くという最終関門のところです。なるほど、なるほど。はい。で、今たくさん流れてますけど、ここにあるのはダメなやつ。そうです。ここに並んでるのはダメなものですね。ちょっと試しにどんなものがあるか見ると、これはここがそうですね。デザインが出てない。なるほど。本来の性能を発揮できないなというへことで弾いております。あ、これなんかも分かりやすいですね。そうですね。バキはい、ってバキってな巻かれってちゃっておそらくここにボコってなってるんですけど、異物が入り込んでしまいました。ああ、それでさっき膨らますときに割れちゃったみたいな。こういうので。ああ、この黒いラインが。そうですね。ここにリードの巻いてる部分のものが中に入り込んでしまった。なるほどね。これは物自体は OK なんですけど、実際にラベルがああ、べちゃべちゃってなっちゃったんだ。ーってなっちゃったモデルでして。ああ、これらもすべて人の手でこう、そうです。チェック、まずはチェック。まだチェックします。はい。あちらの方だったりとそうですか、ねまあ、はい皆様がこうチェックされてるわけはい、を持っておりまして、責任感を持ってやっております。なるほど。興奮しますね、やっぱりこういうのは。なかなか見れることないんで。社内でも選ばれた人間しかできない。選ばれたよ。選ばれし人間しかできない。選ばれし者にしか選ばれし者にしできないか。わけですね。あ、そうか、それはそうですね。チューブラーだからタイヤの中にチューブ入れた状態で。あ、すげえすげえ。いますよ。はい、お願いします。これ車椅子用でよかったです。これ車ですよ。競技用車椅子用の。あ、車用のはい。前輪のやつ。前輪のやつ。あ、いいですか。ありがとうございます。今実際に見て初めてチューブラ使ってみたいなとあ、思い本当まですか。す。こんな人の手でそうです。一本ずやってるんですね。つ。それはちょっとしますよ。それはしますよね。それはまあそうですね。それなりの値段しないとね、も上代はしないけど。だってやっぱりこれはもうチューブ巻き込まないように気をつけたりとチューブ入れちゃか、うとダメです。まあ変な話このなんていうんですかね、ぴったりとしっかりとこうずれないようにとか、まあいろいろ多分あると思うんですけど、すごい。手作業で塗ってます。マジモノハンドメイドハンドメイドインカンパじゃないですか。チューブラーこういうことですよ、高い理由は皆さん。それはもうすげえびっくりしちゃった。熟練の作業員じゃなきゃ、いやこれ難しいんですよ、タイヤ作る上でっていう。まあさっき
チューブラーとかを見たんで、ええそういうのも含めてだと思うんですけど、はいありますかね。そうですね、もうチューブラーももちろんなんですけれども、さっき現場に入られてる時にラベル貼ってもらったと思うんですけど、ありましたねラベル貼る作業一つにしろラベルが跳ねちゃったら、はいもうそれだけで不良になっちゃいますし、はいはいはいあとは加硫作業ですね、加硫するときに、ケースを金型の中に入れていくんですけれども、その金型に入れる際に、少しでもケースが、たくれてしまうと、もうそれで、ビード周りの不良になってしまって、はいはいはいタイヤとしてはもう使えない使い物にならなくなっちゃうんで、もうそうなると、不良品になってしまいますし、やっぱりもうほとんどすべての工程において熟練度の高い、そうですよね。はい、技がないと。一つがミスるとその時点でもうアウトになっちゃう、そうですねだからまあ、はいどれが熟練じゃないとダメってわけじゃなくて、どれもそうですね大事な工程にある程度はなるってことですよね。はいグラベルキング、はいめっちゃ人気で今多分いろんなはいバリエーション出してると思う、はいブロックパターンのはい決め方って何かあるんですか、はいグラベルキングのパターンは、オールコンディション系といいますか、あまりこうマットを意識してない、うんパターンを、要望されてまして、うんノブの間隔を極力詰めたりとか、うん泥はけはシクロクロスほど求められないとか、うんっていうところからそのブロックの間隔とか大きさとかが、大体こう定まってきて、でそこでラフ案を複数作って、で社内の、DR デザインレビューで、うん審査してでそこからこう決めていったりとかっていう。あとはまたパターンのイメージを、はいはいはいプロ選手とかに見てもらって、あーこういうのがなるほど欲しいなとか、その実際足で使ってもらう方にコメントもらうっていうのも、はい、あります。で実際にテストしてもらって、はいなんかクロックするよとか、いやなんかちょっと微妙だわっていうのをフそうですねィードバック受けて、はい、もうちょっとこうしようああしようそうですね。で最終製品に落とし込んでいくと。あとやっぱりパターンの見た目っていうのも結構選手の方重要視されるんで、いやー僕も結構大事にしたタイプです。はい、なのでシクロクロスとかでしてこう伝統的なパターンの見た目があったりとかっていうところもあるんで、ああいうパターンが欲しいよとかって言われたりもするんで、変に奇抜なものを言ってしまうと、はいなかなかこう市場では受けにくかったりとはいはいはいかはいもあるんで、そのユーザー的にはめっちゃタイヤが軽くて、はいよく転がる、はいグリップもする、はいでなんならパンクもしないみたいな、そんなタイヤがやっぱみんな求めてると思うんですけど、はいまあぶっちゃけ難しいから多分これはパンクに強いタイヤですよ、これは軽量重視ですよ、はいまあオールラウンダーオールマイティーにいけるとかはい出してると思うんですけど、はいまあそれらを作る上でやっぱりこうわがままな僕らユーザーに対するその苦労話みたいなのってあれば。基本的には、どんだけ対パンク性が強くても重量軽くできへんかっていうのはやっぱりこうマーケティングとかはい営業の方からも言われたりするんで、そうですねそこはもう常々基本性能を落とさずに、重量を落とすようにこう試作いろいろ繰り返したりとか、そういうところを、もうひたすら同じことの繰り返しで、実験して実験してみたいな。そうですね、いやいやと、はいそういうことですよね。そんな簡単に言うけどさっていうことすらそうですね、作ってる方はなかなか、はいそれは本当にその素材のはいどれぐらいじゃあ変な話カーボンどれぐらい入れるのかとか、配合から多分変えていかなくちゃいけない。配パターンもあったり合とか繊維も全く別のもの、こういろんな繊維あったりするんで、そうですねそれの見直しであったりとか、そんなもう一口で言うものじゃないと。長くなると思います。わかりました。はいはい、ということでですね、編集が終わった後の私です。はい。長かったよね。ごめんなさいね。僕も作ってて長えかなと思ったんですけども、あれでもすごいカットした方なんです。僕もね、編集してて改めて思ったのが、本当にメイドインジャパン、ハンドメイドイン丹波だなって思いました。タイヤメーカーで、日本でここまでがっつり人の手で作ってるの僕見たことなくてですね、普通にファンになりました。はい。機械がやってる部分はあるんだけども、ほとんどの工程が人の手で行われていて、一人一人こう責任感を持ってやっているその姿を見て、いや、これはファンになるよねっていうぐらいやっぱりすごい貴重なね、映像をたくさん撮らせてもらって、本当に感謝でいっぱいでございます。はい。がっつりここでは話さないんですけども、私も実は感化されてですね、うわ、これは素晴らしい、もう本当にすげえと思ってですね、このようにですね、見てください。ラベルキング。これは、SK かな。はい。こっちもね、グラベルキング SS ですね。ドマーネ用にね、32C のタイヤをね、いただきましたので、つけたいと思います。はい。これも、最初が
ゴムの状態であって、それをうまいことこう練ってすだれを織り交ぜてケーシングという状態にして、その上にここにトレッドというですねゴムをこう貼り付けているわけですよね。金型に入れて膨らませてタイヤにして、しっかりとね状態が大丈夫かどうかちゃんとチェックが入ってパッキングされて初めて僕の手に届いているということで、全てにおいてパッキングに至るまでで、お家に届くまで佐川さんがね届けてくれましたけど、お家に届くまで全てが人の手で行われてる、僕の手に届いてんだなって思うと、すごいこう感情深いものがあるなってすごくね思いました。はい。もしもね今回の動画すごい面白かったよとか、パナレーサーすごくいいじゃんとか、思っていただけた方はぜひねグッドボタンよろしくお願いします。はい。あとねチャンネル登録もねぜひよろしくお願いします。では今回の動画はそんな感じでご視聴ありがとうございました。